皆さん、だるまちゃんお待ちしてます。ちょっと本日目指せ10万ポイント、あと800ポイント、みんなのだるまでいくかな。ちょっと30万ポイントが達成だとは思うんですけれど、まあね、嬉しい、みんなだるまくれてる。ちょっとあと800ポイントで10万って言ったらなんか嬉しい。みんなのだるまください。わあ、シーカーさんがありがとう、アイラブクマちゃん。え、ちょっと待って、シーカーさんがまたアイラブクマちゃんくれた、ありがとう、優しい。わあ、みんながだるまちゃんいっぱいくれてるよ。チャレンジから皆さん投げれるみたいです。ありがとう。最近暑いですね。暑いねえ、グーグル、明日の東京の気温は？明日の東京は最高気温21度、最低気温12度の予想です。21度、あれ、明日雨ですって、みんな。雨なので天気悪め。大輝くん、 I love you くまちゃん、ありがとう、優しい。なんか最近26度27度が多かったから寒く感じそうですよね。あ、皆さん、明日競輪のアベマTV で競輪特番出ます。13時とかだった気がする。え、ちょ、待って、一瞬時間ちゃんと見てきます。見てきました。13時半から17時です。13時半から17時、明日13時半から17時、アベマ TV 競輪特番。こちら、明日13時半から17時、アベマ TV の競輪特番に出ます。みんな見てね。そして5月11日もミッドナイト競輪出させていただく予定ですので、すごい急遽変更とかにならない限り5月11日もミッドナイト競輪出ます。最近競輪いっぱい出れてて嬉しい。明日は特番なので楽しみ。なんか洋服どうしようかな。みんなだるまいっぱいありがとう、嬉しい。本日は877日です。877日、そしてあと23日で900日か。11日オンラインお話し会の後にミッドナイト競輪なんだね。そう、朝の1部2部3部でミッドナイト競輪で、あ、間違えて、逆だよ。1部2部3部でオンラインお話し会で、
夜生放送アベマ TV です。ミッドナイト競輪。わー待って、ブーくんがキラキラゴールドタワーくれてる。ありがとうブーくん、優しい。ブーくんタイムってありがとう。ブーくんの知り合いの方がベルフラワーに来てくれました。嬉しい。トップスのチョコレートありがとう。プレゼントもありがとう。トップスのチョコってめっちゃ美味しいよね。大好き。ではちょっとお礼をさせてください。すっぴんなんですけれども、じゃーん、ブーくん明日アベマ TV の競輪特番頑張るね。ありがとう。競輪特番頑張ります。ファイティン。みんな見てね。白雪姫発売はまだでしたっけ。白雪姫は5月20日からスタートです。5月20日からチケットスタートになります。ご予約お待ちしてます。明日はミッドナイト競輪特番スペシャルからの打ち合わせで、2日5月2日は劇場公演です。劇場公演をして5月3日はカフェイベント、あっという間。そして5月4日はファンクラブイベント、あっという間。ちょっとね、5月に入ってからまたお仕事がギュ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 ッとなっていますので頑張ります。5月3日休めることになったのですが、イベントのキャンセル待ちありますか。5月4日じゃなくて、5月3日のカフェイベントはもうあれ完全予約制で、5月3日のカフェイベントが完全予約制で、5月4日がなんかゴールデンウィークだから予定分かんなかったけどみたいな、行けるようになったんだけど当日券ありませんかっていう声をいただいていて、で普通席の一番後ろになっちゃうんだけど、ちょっとなんか当日枠作れないか今マネージャーさんに聞いております。もうみんな応募してくれてるから、さすがにそんなたくさんではないだろうという。ただもう SS 席と S 席は完売、ありがたいことにしてしまっているんですけれど、当日券で普通席だけでも作れたらって確認中だけど、
まだ決まってはおりません。ではそろそろランキング読みたいと思います。ゴールドイベント10万ポイントいったかな。絶対いったよね。あと800ポイントぐらいだったもんね。なんか9万9200ポイントみたいな感じになったらさ、なんかちょっと10万ポイント見たくなっちゃうよね。どれぐらいかな。皆さんだるまお待ちしてます。ちょっと実際はね30万ポイント達成なんだけど、ちょっと9万9千って見たらちょっとね10万を見たくなってしまった。わーい、待って、シューカーさんが優しいタコちゃんいっぱいくれた、ありがとう。ではランキング読みます。13位 R さん、12位タッキー、11位クリス・ロナウド、10位マークーン、9位シュンゴさん、8位ドクタケさん、7位ケンイクさん、6位パサシ、5位リトルサッチ、4位マッサン、3位大輝くん、2位シーカーさん、1位ブーくんです。ありがとう、皆さん配信見てくださりありがとうございました。明日も配信するので見てね。おやすみなさーい。